はい、どうもこんにちは。法華経代行はプラチナ1ということで、ちょっとですね、法華経をそのまま解説していると、全くわからないレベルになってきているので、ちょっとですね、人間目線に戻して、ちょっとここでですね、一口メモをします。で、例えばですね、あなたが、お釈迦様の弟子だったとしますね。で、あなたもお釈迦様のですね、コウサラ国のサンガやマガラ国の竹林所なんかで暮らしていましたと。そしてあなたはお釈迦様の教えを学びながら、下脱しましたと。で、このですね、もう下脱した時点でですね、あなたはですね、宇宙が始まる前の真空の状態に戻りましたと。で、あなたはですね、肉体を持ちながらも、この宇宙の始まる前の真空。で、この真空っていうのは同時に完成した状態なんですよ。つまり人間の肉体を持ちながらも、下脱すると宇宙が始まる前の状態。で、これは同時に完成した状態ですね。に戻るっていう、この二つの状態を同時に生きていることになりますと。そしてお釈迦様はですね、最後にですね、もう下脱して、そしてお釈迦様に帰依する心も固まったあなたにですね、マガダ国の霊高山の上でですね、法華経を説いてくれたと。たくさんの弟子たちの中で。で、その時言いましたと。お前はもう下脱してるけども、実はここはスタートラインなんだよって。お前実はすでにもう完成してる宇宙であるんだけど、私のこの教えをね、ビッグバンを起こして、他の世界にも広めなさいって、こういうふうに命令しましたと。それでですね、あなたはお釈迦様に帰依する心熱くですね、もう下脱してですね、そして、完成したですね、真空の状態になってるんですけど、もう一度ビッグバンを起こして生まれ変わりましたと。そうしたところですね、お釈迦様が入滅してから、2500年後のこの時代に生まれ変わってきましたと。でですね、あなたは過去世でですね、お釈迦様に誓いを立ててるんで、なんだか20歳ぐらいまでは普通に、大学行ったり、普通に働いたりしてるんですけど、20歳超えるぐらいからですね、だんだんスピリチュアルなものに関心を持ってきて、それでですね、ちょっと日本人なんだから仏教の経典なんか読まなきゃななんて思って端から読んでいくんですけど、般若心経とか如来三部経典なんか読んでも全然面白くないと。だけど、法華経っていうものに行き当たったところ、なんかものすごいショックを受けてしまったと。で、この法華経を、祭壇を作って祭り始めてしまったと。自分は全然宗教的な感覚のない人間なんだけども、なんでこの法華経にだけはこんなに強烈に反応して、これを崇めてしまうんだろうっていうと、その過去世は、もちろんあなたは過去世で、お釈迦様の弟子ですでに下脱していて、お釈迦様に帰依していて、それでお釈迦様が真空に戻ったあなたなんだけど、もう一度生まれ変わって未来世に、この法華経を学べと。で、あなたが何者であるのかを理解しろっていう、こういうふうに命令してあったんで、あなたが生まれ変わった2500年後のこの世界で法華経を開いたり、あるいはですね、私の動画を聞いたりして、なんだかこれ、わけわかんないけど、もしかしたらすごいこと言ってんじゃないかとかっていうふうにビビッとくるわけですね。はい。でも我慢して我慢してここまで聞いてきましたと。だけどわからないからもうやめようかなと思ってるんで、ここでですね、ちょっと簡単な一口目も入れましたと。でですね、あなたはですね、もうその法華経を開いた瞬間に、あなたは何者かっていうと、まず、完成された、もうすべての世界で、法華経を解き終わった如来の、無限の如来の、塊なんだと。で、これがあなたの正体だけど、このすべてをですね、もう成し終えた如来であるあなたなんだけど、この真空はですね、自分の過去の世界にやってきたと。で、その法華経を開くと、あなたは今、過去に、釈迦如来のもとで修行して、下脱して、で、誓いを立てて、再び生まれ変わってきた自由の菩薩なんだと。で、あなたは、一回はもう仏国土、もう真空の中に戻ったんだけど、再びここに戻ってきて、法華経を読んでると。で、実は読んでるのは、あなたであると同時に、すべてを完成させた真空でもあるんだと。で、その真空が、その過去性の一つに、戻ってきて、この法華経を読んでるっていうのを思い出してるだけなんだと。で、あなたはここでですね、また再び、
その世界で法華経を広めて、また死んで生まれ変わると、また別な如来のところに生まれ変わるわけですね。そうするとその世界でも如来が過去にいて、これが釈迦如来の分身とか、あるいは他方如来の過去に入滅した如来たちの塊の中の一つ一つの如来たちですね。で、3回目に生まれ変わった時に、あなたまたそこでですね、過去に別な如来がいて、その如来の法華経を開くと、末法の時代ですね、残してくれた。で、また同じことが書いてあるんですよ。で、あなたは実は他方如来で、他方如来の無限の如来のうちの一つの過去性を今体験してるだけなんだっていう。で、めんどくさいのはですね、この三次元世界っていうのに生まれ変わってくるわけですね。この三次元世界っていうのは肉体と肉体があって、この状態だからこそ、口から出る言葉と言葉で対話ができると。で、それを記録として残しておけると。で、それをですね、書物とすると、如来がそれを未来に対して残しておけると。こういう仕組みがあるのが三次元世界なんですよ。だけど、この仕組みにどっぷりハマってる人がほとんどなんで、この世界は戦争とか対立とか差別とか、変な国がいっぱいあるんですけど、あなたは必ずその国の中ですね、民主的な国で、いろんな経典が読める国にちゃんと生まれるんですよ。ここまではもう決まってます。で、ダメな国に生まれちゃうと、もうイスラム教以外の、経典読むと、お前は、アラをバカにするのかって虐待されたり、殺されちゃったりするんですけど、イスラム圏なんかまでと、そうではなくて、日本とかアメリカとか、ドイツとかイギリスとかフランスとか、こういうですね、どんな経典を読んでもいい国にちゃんと民主的な国に生まれます。そこでその世界で過去に見ると、インドにお釈迦様がいたり、また別な設定の世界でも過去に如来がいますと。でですね、あなたはですね、最後に生まれ変わって自分を如来になったと。その如来になってですね、あなたも弟子たちを下脱させて真空の状態に戻すと。そのですね、あなたが残した経典がまた2000年後ぐらいに、その弟子たちが生まれ変わってそこに読むと。そう読むとですね、あなたは過去に他の如来の下で、下脱して一度はもう完成したんだけど、再び生まれ変わってこの先に来たって書いてあるんですよ。で、私はもう入滅するけど、あなたはこの先も、教えを広め続けなさいっていう、こういう仕組みですね。はい。これ一つの時間の流れで言ったんですけど、この流れが無限にあるのは、他方如来っていうか、大乗の意味なんですよ。大乗。今日のですね、この画面はですね、これ、大乗って書いてるんですよ。大乗。一元的な時間的な流れで自分の下脱まで達するのが、小乗って言われてるんですけど、大乗っていうのは無限のこのですね、入滅した如来たち、そしてその伝道を誓った自由の菩薩たち、そしてですね、その全てが完成して、全ての如来が入滅してしまった他方如来ですね。このですね、3つが同時にあるのがですね、大乗の考え方の基本なんですよ。で、ここからですね、話し始めてるのが、この法華経なんで、ここまではなんとかわかると思うんですけど、こっから先の話をするとですね、もう全然わかんなくなってきてるのはこの法華経なんですよ。で、あなたがですね、下脱してたどり着いたそのですね、真がですね、それは終わったすべての世界でもあり、そして今も続いている無限の世界でもあり、そして終わりなく始まり続けている世界ですね。これを三界って言いますね。そしてこの三界を如実に見るってことは、実はそれは真空で何も始まってないんだよっていう。で、これを理解する、これを容認する知が無償放任って言いますね。はい。なんとなくわかりました？はい。こんな感じですね。ですから、こっから先言うと、全部がもう無限にあって、無限が無限個あって、その無限がさらに無限あるっていう考え方になっちゃうんで、このあたりですね、これをベースに悟っていかないと、この先無理なんですよ。もうなんかこのあたりって自分はもう分かったとか悟ったの思う人いるかもしれないですけど、実はそれ悟ってません。はい。でですね、法華経の解説書にちょっと読んでみると、法華経っていうのは、如来と如来のみが語り合うことができる如来の悟りなのであると。如来と如来のみが語り合うことができるんですよ。で、この法華経の書き方を見てあると、普賢菩薩ですね。これ上行菩薩に当たりますね。十地十の菩薩の4つの菩薩の一番上の上行菩薩っていうのは、イコール普賢菩薩でもあるんですけど、この法華経全体の書き方だと、
普賢菩薩が別の世界の菩薩って書かれ方をしてないですね。このあたりがですね、非常に難しいところなんですよ。ですから、これをね、法華経を最初に暗記した弟子っていうのは、まだ下脱してない弟子で、それをですね、言葉に最初に刻んだ時にも、普賢菩薩っていうのはですね、お釈迦様の訪問の中に入っちゃってますね。はい。この普賢菩薩が実はお釈迦様の訪問ではなくて、これを読んでる別の世界からあなた自身だっていうことにまず気がついてください。これ書かれ方がですね、ですから、ブレてんですよ。このあたりも分かってくださいね。はい。あなたは普賢菩薩なんですよ。普賢菩薩間髪本の中で、お釈迦様が出てくると、普賢菩薩に、よろしいよろしい普賢菩薩よって褒めるのは、あなたが別の世界の如来であって、これから自分は自分の教えを説いて、そして自分の教えを広める人たちのそばに行って、自分の法華経をその耳元で必ず忘れた時は囁いてあげるし、その人たちを悪い人たちが守ってもあげるし、そしてその人たちを仏にたどり着かせますっていう、よろしいよろしい普賢菩薩よってそれ言ってるんですよ。はい。ですから、このですね、法華経の書き方っていうのはですね、ブレてます。ですけど、そのブレてるところをですね、あなたが分かると、それは、如来と如来のみが語ることのできる最高度の経典の理解になりますね。はい。ですから、この立場でこの法華経を語っていくんで、この法華経とですね、かなりブレることがありますね。はい。はい、今日は以上です。どうも。